さちです。こんにちは。今日は私のチャンネルに、ゲストに来ていただいてます。セクシー女優の、ジュンラブジョイです。よろしくお願いします。ありがとうございます。ジュンちゃんが来てくれました。今日はお揃いの黄色です。偶然お揃いになった。嬉しいです。テンション高くなります。そう、今日はジュンちゃんに私がいくつか質問させていただきたいなと思ってて、はい、なんかあの外国人の、はい、女性が多分ゲストで来てくれたことがないから、光栄です。初体験なんだけど初体験そうそう、なんかあの私ちょっとオーストラリアに留学してたことがあって。知らんかったんです。ちょっとでその時に、まあ、オーストラリア人の彼ともお付き合いしてて。あ、いいですね。 OK。 なんかやっぱその時に感じたのが、外国人の男性と日本人の男性のセックスってやっぱ違うなって、はい、おー、私の経験となんか同じかな、違うかな、ね、ちょっとなんかちょっと、ね、答え合わせしていきながら、はい、そう、それでなんか純ちゃんがまず感じる、okay. 日本人男性の、はい、まあ、外国人男性と比べてでもいいんだけど、okay, okay. 日本人男性のセックスの残念なところ、はい、おー、残念なところスタートですね。次にいいところ残念なところって何かある？うん、残念なところは、うん、日本人の男性コンプレックスが多すぎて、うん、セックスがちょっと楽しくなくなります。あ、私が何もそのサイズとか、うんうんうん、見た目とか、うんうん、色とか、うんうん、何も気にしなくても相手からずっと、うん、あ、じゅんちゃんごめんね、なんか僕はなんかアメリカ人より小さいだよねって思ってないし、 あなたの頭にずっとそういうこと考えてるから楽しくなくなります。テンション下がりますよね。なるほど、はい、ちょっとなんかやっぱネガティブなのかな、日本人の男性って。っ、ね、今まで付き合った方みんな必ずコンプレックスあって、ね、うん、ちょっとネガティブです。ああ、そっか、はい、確かに。でもサイズはすごい気にしてる人多い。気にしなくていいですよって言っても信用してくれないです、うん、信用してくれない。でも気持ちよさは変わらない？やっぱその大きい方がいいとか、やっぱちっちゃいと気持ちよくないなとか、そこはすごい気にしてると思うんだけど。でも男性な、私何回言っても信用してくれないから、言って意味ある、うんうん、言っても意味あるんですかって思うぐらいにうん、うん、私はあと自分の外国人の友達とか親友でも、うんうん、大きいサイズ誰も好きじゃないです。あ、まあ、もちろん小さすぎるとあんまり良くないけど、うん、普通のサイズの方が、うんうんうん、痛み感じないし、うん、動きやすいじゃないですか。はい、なので、まあ、普通平均のサイズがベストだなと思うんですけど、うん、もちろんなんか大きいサイズの方が好みの子はいるんですけど、それは例外。そうなんだと思うんですけど、どうですか、いや、私も大きいのはダメで、痛いんじゃないですか。そう、痛い痛い、はい、だからどうしてそんな日本人の男性気にするんだろうって思うんだけど、なんか私は逆に外国人の女性は大きいのが好きかと思ってたから。あ、いい、今びっくりした。うん、絶対の。昨日も、昨日も、うん、今アメリカ人の友達が、うんうん、あの旅行で来て、うんうん、一緒に遊んでて、で他の日本人の友達が、うん、サイズの話きっとなってて、やっぱり大きいの方がいいですかって、その子がいや、ノーノー、大きい、バッとバッとって、うん、その子はいや、日本人の方が気持ちいい、なんかサイズが全然痛くなくて行きやすいですとか。だって本当ですよ。よかったね、よかったねみんなちっちゃいみたいになっちゃった大きいのは痛いはずです、うん、痛い、本当に痛い、本当に痛いです、うん、そう、だから大きければ気持ちいいっていうわけじゃなくて逆です。うん、でもあれだよな、もう一個聞きたいことあった。あ、はい、なんかあの硬さは結構重要だと思ってて、 okay, okay.、はい、なんか外国人の男性って大きいけど硬くないってよく聞くんですよ。よく聞くけど、どうですか、忘れる。私硬かったよ。 OK、うん、それも多分日本人がコンプレックス多すぎて、うん、自分の気持ちを抑えるため言ってる、うん硬さは変わらないと思う、変わらないよね、変わらないと思う。でも、うん、もちろん日本人も硬くて気持ちいい、うんうん、サイズはちょうどいいぐらい個人的に、うんうんうん、だから好き、うんうん、硬さは変わらないと思います、ね、そう、私もそう思う。 OK、 よかったです、うん、質問聞かれますはい、で今、はい、日本人男性の残念な点も聞いたんだけど、okay. 次は、はい、じゃあ日本人男性の、セックスでいい点教えて、okay. 教えてください。じゃあ一番目ですね、うんうん、前戯が多いです、ね、あ、わかる。なんか外国人してくれるんですけど、うん、なんか日本人の方が長いし、うんうんうん、いろんな技、うんうん、使ってくれます、うんうん、いろいろしてくれるよね。確かに確かに。2番目は、外国人のお先生と比べたら、うん、なんか
そういう変態プレイが多いです。フェチとか。幅広いんだ。そうですね。幅広いバリエーションが。バリエーション。あ、でも確かに日本人の男性の方があんなことしてみたい、うん、こんなことしてみたいみたいな。ですよね。そう。多い。多分それもなんか V の AV の、うん、あの影響だと思うんですけど、うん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 、なんかこれちょっと見ててやってみたいねって、うん。ああ、そうだよ。ヨーピンだと多分 SM プレイまで気がします。確かに、なんか私外国人の彼と付き合ってた時も、はい、ちょっと縛って目隠しとか、はい、そこまでしかなかった。です。そう、うん、私もね、日本に来たらなんか。ノーソックプレートか、うん、ローシャンプレートか、うん、いろいろあってて、うん、あ、楽しい、セックスって楽しい、うんうん、挿入されなくても、うん、いろんなプレーありますねって、うんうんうん、それに喜びます。そっか、よかったね、日本に来て。そう、来日してくれて。ありがとうございます、日本に来てくれて。でも、初めて国されたのは日本人の男性ね、うん、そう、外国人の男性は、なんだろうね、なんかディープキス、そのセックスの流れ、うん、ディープキスして、うん、フェーダーして、うん、で手のひらにペッて唾液つけて、その、 あの下の方、私の下の方につけて、そういうことか。痛いです。ペッてしたのを自分のところに塗るんじゃなくて女性の方にやるの。あ、そう、あ、そうですね、あ、そうですね。そうなんだ。でもまあ全員がそういう経験じゃないのでって分かってるので、まあ、もし、ね、視聴者の中で、うん、いやでも私は外国人に舐められたことありますよ、よかったですね、よかったですね。それはよかったんだ。そう、うんうん、うん、はい、でも私はそういう経験なかったですね。でもペっていうのはちょっとびっくり、ちょっと失礼じゃなんかあんまりエロくないな、うん、よくない、舐めた方がエロいんじゃないですか、うん、え、結構やるの外国人の男性ってペって。私付き合った男性みんなそういう風になんか舐めるの苦手とか、うん、なんかやり方分かるなって言われて、あ、ごめんなさいねって謝ってたね、謝って。そうなんだ。最悪。すごい、その辺日本人男性の方がすごく優しくて、yes、 丁寧だよね、はい、きっと、うん、気持ちいいですね。キュッてしました。うわー、これ嬉しいんじゃないかな、視聴者さん。すごい視聴者さんもすごい、なんかどうしたらもっと女性気持ちよくなれますかっていう、その舐め方とか、すごいそのタッチの仕方とか、はい、すごい知りたがってくれるから、私もすごいなんか嬉しくて、そうですね、こういう男性がいっぱいいたらもう本当女性幸せだなって、平和になりますね、思うから、すごいいつもあの私の視聴者さんには感謝しております。ね、続けてください。本当に思うのは、うん、そのなんか私セクシー女優ってこれ言っていいのかなってちょっと分かんないんですけど、うん、激しくしちゃダメ、うんうん、なんか痛くなると、うん、あ、やめてください、もっと優しくって言いづらくないですか。言いにくいです、うん、優しくすると、あ、もうちょっと激、なんかもうちょっとしてって言、うんうん、うのはエロいから言いやすいと思います、うん、あ、確かに、やめては言いにくいんだよね、うん、もっとって言いやすいです、うん、そっちは言いやすいから、だから控えめにしてあげた方がいいんじゃないですか。いいってことだね、はい、うん、確かにその方が女性は自分のしてほしいってことを言いやすいだと思います。あ、これはすごい勉強になったんじゃないかな。すごいね、なんかみんなすごい勉強したがってくれてて、嬉しい。ねえ、いや、なんかすごいあの励みになったというか、もともとね、本当日本人男性も素敵な方ね、いっぱいいるから、そうだから、本当にそんなネガティブにならずにね、はい、うん、まあ、サイズもそんなに気にすることなく、全く気にする、大事なのはもう硬さと、はい、テクニックと、コミュニケーションに応じる。コミュニケーションも大事だね、うん、一番大事と思う。確かに、うんうんうん、結局コミュニケーション取れなかったら気持ちよくなれないし、そうです、ね、気持ちよくできない。一番大事です ね、はい、そう、コミュニケーションも大事です。はい、ね、よかった、今日はじゅんちゃんに日本人男性のちょっと残念なところも聞いたんだけど、はい、でも残念なところだって、はい、いい、聞けてよかったよね。そう、自分はそうしないよねとか、あのコンプレックスね、なんかどう、まあ時間かかると思うので、うんうん、簡単に、あ、いや、いい、コンプレックスないって言えないと思うんですけど、うんうんうん、なんかコンプレックスあると私もあのテンション下がります。そうだよね、言われた方もね、そう、うんうん、デート中にも、あ、ごめんね、僕背が低いよねって、お前考えてないよ、なんかそう言われると思っちゃう、ごめんなさい、時間ない。そうだね、うんうんうん、そう、意外と女性は男性が思ってることを気にしてないっていう部分はあると思うから、うん、だからそこはそんな気にせずに、やっぱ愛する人との時間を楽しみましょうということですね。はい、で、そう、純ちゃんがね、 YouTube チャンネルがあるんだって。
よくライブ配信してます、ね、ライブ配信ってなんか決まってるの、いついつやるみたいな。最近は忙しくて、いつも、うん、グレラ配信って言うんでしたっけ。あ、ゲリラ配信。ゲリラ配信、ありがとうございます。ゲリラ配信。そうだ、夜が多いとかは朝でもあります。あ、そうだな、もうランダムだから。じゃあ皆さんチャンネル登録してね、ちゃんとチェックして、そうです、あのじゅんちゃんのライブ配信、あの私もちょっと参加したいなと思って、ね、みんなで参加しましょう。あの概要欄にリンク貼っておきますので、じゅんちゃんの YouTube チャンネルもよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということでじゅんちゃん今日は楽しかった、ありがとうございました。ありがとうございました。評価とチャンネル登録よろしくお願いします、はい、コメントも読んでます。コメントもください。バイバーイ。